はい、皆さんこんにちは。 IGN ジャパンのクラベです。そして阿佐ヶ谷のリアルヒーロー、そしてゲームが大好きなキャプテン阿佐ヶ谷だ。キャプテン阿佐ヶ谷さん、今日は修行があるのでお呼びしました。そう、ありがとうございます。まあ、普段はね阿佐ヶ谷パトロールしてるんですけど、修行があるっていうことで汗さんじました。そう、阿佐ヶ谷はね、いつエイリアンが来てもわからないということで、今日はちょっと特別な任務が、ありまして、ちょっと私の方でもちょっとその任務に参加してみたいなと思うんですけれども。いいですね。何かと言いますとですね、今回は、はい、ゲームをプレイしてもらいます。おゲームが大好きということで、しかしこのゲームはきっとね、キャプテン阿佐ヶ谷さんのパトロールに役に立つんじゃないかということで。本当ですか。はい、どういうゲームなのかというとですね、非常に多くの賞を実は受賞しているエンドレスシリーズの最新作、エンドレスダンジョン、こちらのタイトルがですね、2024年1月18日にパッケージ版がリリースされるんですよ。で、そのリリース前ということで予習をしておこうと思っていて、このゲームはですね、タワーディフェンスと、脱出系ローグライクという、ものなんですけれども、これちょっと私ほとんど触ったことがなくて、キャプテン阿佐ヶ谷さんもそんなに経験がないのかなと思いますけれども、すでにリリースされている PC 版も今日用意していますので、はい、そちらを使って、特訓を受けるという、そういう企画となります。いいですね。はい、ぜひ頑張りましょう。頑張りましょう。はい、でまずどのようなゲームなのかちょっと軽くご説明しますけれども、エンドレスダンジョンはですね、見下ろし型のツインスティックシューター、になってまして、で先ほども言ったようにそこにタワーディフェンスの要素が、入ってきて、ジャンル名としてはローグライトタクティカルアクションゲームということになります。プレイヤーは1人でまたは協力プレイで、好みのヒーローから最大3人のチームを編成して、ダンジョンの深部を目指すという、内容になっています。その本作では入るたびに姿を変える自動生成のダンジョンを採用してて、毎回変わる敵のルートや、それからマップの構造もすごくですね変化したりするので、それを素早く把握して道中点に入る資源を利用して適度にプレイヤーやタレットをアップグレードしていくのが肝となっていきます。はい、さてちょっとそこで改めてですね、新兵の我々2人を鍛えてもらおうという、そういう企画になっていますので、もちろんちょっと私たち2人でいきなり挑むようではちょっとね心細いかなと思いますので、そこで今回はゲストとして教官を呼びたいと思います。こちらですね、私たちの IGN JAPAN の方で本作のプレビューも書いてくれたライターじゃなくて、あの教官の野村さんにちょっと来ていただければと思います。野村さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。私はエンドレスダンジョンを記事書けるぐらいまでやり込んでおりますので、そのやり込みで得た、肝になる部分なり、こういう形でモンスターぶっ倒すんだなり、そうした攻略の部分を今回は、お二人に、お伝えしますので、どうぞこのゲームを楽しんでいってください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、非常に頼もしい教官に来ていただいてますので、きっと大丈夫なのかなと思いますけど、ちょっとキャプテン阿佐ヶ谷さん、プレイ前にちょっと意気込みを教えてもらっていいですか。あ、そうですね、でもね、ローグライクは僕ね、やったことなかったんですけど、前から興味はすごいあったので、ちょっと今日のプレイすごい楽しみにしてます。あとソロプレイばっか普段遊ぶから、普段マルチプレイのゲームあんまやらないんで、そういう点でも楽しみにしてます。まあ、ローグライクって毎回その内容が変わってくるということなんで、かなりこう毎回新しい刺激があると思いますけど、それは結構やっぱりその阿佐ヶ谷パトロールしててもやっぱ毎日違う人とか違うねヴィランが登場すると思うので、そう、そういう意味では共通する部分もあるんじゃないですかね。そうですね、まあ、常にね、臨機応変に対応しないといけないから、まあ、今日は新兵っていうことで、まあちょっと心新たにフレッシュな駆け出しヒーローだったことを思い出してね、一から学び直そうと思ってます。そうですね、まだ本当誰にも知られなかった、知られていなかった頃のことを思い出しますよね。あ、思い出しますね、もうね、はい、今みたいに有名になっちゃって。あ、まあ、はい、頑張ってください。僕もですね、ちょっとこういうジャンルはあまり経験がないので、野村教官にですね、いろいろと教えてもらって、このゲームの攻略法だけじゃなくて、やっぱりゲームなので、楽しみ方っていう部分もぜひとも教わっていけたらなと思います。野村さん、よろしくお願いします。我々の意気込みいかがだったでしょうか。はい、
使ったお聞かせいただきました。やはりこのゲーム一人で遊んで面白いですけど、マルチで遊ぶと全然印象が変わる形になってますので、私もどちらかというと普段あのソロというか友達がまだねこのゲーム買い揃えていないというのがあるので、まだ一人でポチポチやってたんですけど、今回のようやくこういう形 VC をボイスチャットしながらのプレイという形なんで、私もあの初めての気持ちも分もあってすごくワクワクしております。お二人ともよろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。それではですね、早速ゲームの中に入っていって、そのステージのクリアを目指す前にですね、一回小手鳴らしということでチュートリアルも兼ねて、戦場へお向きたいと思います。教官よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあロビーに集まってください。はい、オス教官、我々やってきたであります。オス、ご指導よろしくお願いします。お願いします。ブームさあ、ここがゲームのロビーになってまして、ここから、いろいろ何回も何回もダンジョンアタックしてクリアするまで頑張るって形になってます。ストーリーにつきましては、はい、宇宙船の不時着によってこの脱出できない宇宙ステーションに閉じ込められたって形になってます。ここね、ちょっと窓の前に立ってもらうとアングルがカメラがぐーっと動いて、こういう形で宇宙ステーションに閉じ込められたっていう状態になってるんですね。はいはいはい。なので私たちは頑張ってタワーディフェンス筋を鍛えて、頭を使ってこの不思議なダンジョンからおっと不思議なダンジョンから抜け出すというふうな形になります。今回は皆さんの天が世界と比べのクーちゃんの手を借りて脱出したいなと形で考えているので、みっちりと鍛えていきますのでよろしくお願いします。頑張ります。それではゲームの方スタートしていきましょう。はじめこのアストラルワンというところに3人とも集まってください。あ、これキャラ選べるんですね、ここで。そうですね。あー、マジで。あ、俺このマシンがいいよ。同じキャラクター選べないんで、誰か一人違うキャラクター選ぶという形になってまして、もう大体ところをその下に書いてあるステータスの通りのキャラクターだと思ってもらったらいいです。じゃあ皆さん好きなキャラ選んでください。僕は残ったキャラクターでいきますんで、はいはい、あ、もう選びましたね、多分選びました。僕はスイーパーでサポートしていきます。よし、で教官サポーターじゃちょっと我々が頑張んなきゃいけないですね。そうです。あ、でも俺ね、あの壁になるから大丈夫。よし、最初はね、このゲームガンガン銃撃ちまくれるゲームになってますんで、あのどんどんとツインスティックシューターらしくあの銃撃ってもらえば大丈夫です。だ基本的な操作知ってるって形なんで、このゲーム進め方からやっていきます。このゲームとにかくあのドアを開けて、まずはドアを開けていってください。この下の丸いところがこれドアになって、はい、ここで A ボタンを押すと開く形になってます。はいはいはい。そうするとそのうち敵が出てくると思うんで、あの敵が出てくる前どんどん開けていってください。押す押す。これあの樽みたいなのあるんですけど、これは壊した方がいいんでしょうか。壊すとたまになんかアイテムが出てきたりする。じゃこれ扉をもうバンバン開けまくればいいんですかね。そうですね。そうすると敵が出てくるので、ちゃんと打ってください。いやいやいや。で今見てもらったここが、モンスターがどんどんと湧いてくる場所になってます。ここはもう場所だけひとまず覚えておいてください。ウェーブの開始点って感じですか。そうです。ウェーブが発生すると、ここからどんどんとモンスターがスポーンするって形です。そしてこういう形でお宝が見つかるんで、お宝誰か開けてください。運のいい人開けてください。開けました。お、なんかいっぱい出てきた。これは何でしょう。武器ですか。これはあれですね。ロビーに戻った時にアンロックするときにポイントですね。ここにウェーブが始まるってことは、教官、ここに何か建築した方がよろしいでしょうか。はい。押す。押す。私も。建築するときは、ここにある建築という、あの、床にあるこのスロットに立ってもらって、A ボタンを押すと、あの建築するという画面が出てきて、そこで、今だったらストレートシューターっていう基本的な、これで言ったら湧いてきた敵がどんどんタレットでやっつけれるって形ですね。じゃあどんどんと出口が見つかるまで開けていきましょう。はい。押す。ウェーブが始まりました。はい、ウェーブ始まったんで、ウェーブ始まったらとりあえず、セレクトボタンまたは押してもらうとミニマップが出てきます。で、そのミニマップの赤い部屋から敵が出てくるんで、そこで敵を待ち構えてやっつけていってください。あ、もう一つ待ってもらえた。いました、いっぱい。来た来た。さあ、そうすると、十字キーの上のボタンを押してください。やばいやばい。はい、あ、どうする？あ、ここが、ここを守らなきゃいけないんですよね。そうですね。クリスタル守らなきゃいけないんですけど、このジェネレーターも守った方がいいんですね。ジェネレーターは守った方がいいですね。これなんか分かれた方がいいんですかね。そうですね。
一番いいのはここで守ることですね。あ、ここのエリア。はい。これで今のところこのゲームの基本的な部分が学べた形になってますね。ドアを開けてて出口を探していくんだけど、出口を探そうと思ったらこうした形でモンスターが出てくる、モンスターのが出てくるスワンプっていう場所が見つかるので、そうするとどんどん探索していくと、セレクトボタンっていうかな、押してもらうとミニマップが大きなマップになるんだけど、これ全体マップになるんですけど、これドアを開けていくとどんどんそのスワンプが増えてくるわけなんで、そうするとこのスワンプから、キーを上に押しっぱなしするとこのクリスタルのところまで飛べるんですけど、このクリスタルのところまでスワンプからモンスターがどんどんとやってくるので、そこを食い止めるようにタレットを置かなくちゃいけないっていう形なんですか。あ、なるほど。これを破壊されてしまったらゲームオーバーですか。ゲームオーバーです。これ敵はこのクリスタルみたいなやつに、はい、クリスタルポットに向かってくるんですか。そうです、向かってきます。あとはジェネレーターに向かってくる。何割かはジェネレーターに向かってくるって形かな。あ、ショップが見つかった。最終的な目標は、ここから脱出するっていうことですね。脱出するってことなんで、まずは出口を見つけなくちゃいけません。おっす。じゃあ出口をどんどんこのまま引き継ぎ探していきましょう。ドアを開けないと出口が見つからないんで、出口をとにかく探していくと、あ、出口が見つかった。ここが出口ですね。あ、もう見つけたんですね。はい。たまたま運よく見つかりました。で、実はこのゲームドアを開けるごとにどんどんと画面の右上のところにあるリソースが増えていく、はい、研究ポイントなり食料なりで、ギアは何に使うんですか。ギアはタレットを作るのに使います。なるほど。で、サイエンスはいろいろと物を買うときに使ったりします。おっす。砲台、強い砲台を研究するのに使う形ですね。で、食料は、ヘルスパックを買うのに使います。ここに今僕ヘルスパックは回復ですか。そうです、回復です。あ、移動してる、うん、あ、そうなんです。このウェーブ発生しちゃったんで、本来だったらこのドアの出口を見つけてそして出口まで迎えっていうボタンを押すと、このクリスタルボットがちょこちょこと歩いて行って出口まで向かいます。クリスタルボットを出口に持っていくっていうゲームです。そうですね。なるほど。で、クリスタルボットは自動的に出口まで向かうので、それを守るって形ですね。はいはいはい。もうクリスタルボット先輩可愛いですね。先輩じゃなくて、めちゃめちゃ可愛いんですよ、これ。本当に可愛いですね。可愛い。よたよた歩いてたどり着きましたね。で、今ドア開けてる最中ですね。ああ、そっか。クリスタルボットがとドアをハッキングしてるんですよ。なるほど。それはクリスタルボットにしかできないので、そうなんですよ。ここまで連れて行ってあげる必要があると。お、ドアが開いたよ。おーし。で、ドアが開くと次のスタート地点まで座るんで、うん、ああ、なるほど。で、次の出口を見つけてからまた歩き始めるって感じですか。そうです。おーし。なるほど。敵がいっぱい向かっていきました。そして私も危ういです。任せろ。本当にヘルスポット使って、なんとか回復できました。でもだいぶ多いです。お、めっちゃ多い。押す。あと L ボタン押したらのウルト打てるから。あ、もう使いました。もう使っちゃいました。でもなんとか生き残ってる。これ大丈夫かな。だいぶ危ない。もうこっち側には敵のスワンプなかったから、あとはもうやってくる敵をこう引き打ちしてって形ですね。はい、この可愛いワンちゃんは誰にも触らせないぞ。よいしょ。これ犬なんだよ。犬っぽくないですか。なんかカニみたいで。カニ、まあ、カニっぽさある。昆虫とか、クモとか。ちょっとうちでワンちゃんを飼ってるので、どうしてもちょっと。ああ、いいなぁ。ワンちゃんだと思っちゃいますね。守りたくなりますね、これは。うちの子可愛いアピールしちゃうか。うちのプリコは可愛いですよ。わかりますよ。ちょっとこの子もなかなか可愛いですよ。あとこれで今出てきた敵を全部倒したらウェブ終了ですね。まだいたんだ。はい。門というか、この入り口のところ戦いやすいですね。おお、しようしよう。そうそう。ウェブプリコ。いろいろとタレット立てれる場所がもう。にもコツがあって、タレットって射程距離とか決まってるから、こういう門のところとか立てると当然ごとくちゃんと撃てるんだけど、
長距離型のタレットになったら逆に門のところから外して相手敵の流れに乗らないようなところに打っておくと耐久力が長持ちするとかいうところがあったりとかして、結構タレットによってもいろいろと置き場所面白くなったりしますね。なるほど。結構タレットの種類によってもその置き方を考える必要があると、はい、あります。はい、ということで最初のステージ終わりまして、また一旦ロビーに戻って、ここから教官また別のところに行くという理解でいいですか？はい、新しいステージで早速これまで学んだ基礎的な攻略要素を、実際に応用してみようっていう形で、また新しく、一からやり直すって形になりました。一からやり直すといっても、あの実際その最初からこうスタートできる場所がいくつかあるっていうことなんですか？そうですね、最初のステージ1が3種類あって、ステージ2が3種類あってって形になってます。ああ。なんでここではもう全然違う敵も出てくる形になってますし、ちょっとビジュアルもね、また全然変わった庭になってますね。ウェーブが始まるぞ。モンスタースポーンの前にちゃんとタワーが置いてある。俺はプリコのところで待機します。ちゃんと置きましたよ、良さそうなところに。あ、でもこのドア開けてないからここにモンスターは来ない。そうそう、あドア、ドア開けないんで、ドア開けてないのが逆に有利だったりするわけです。そうですね、開けてないことによってモンスターの通る道を意図的に作ってるみたいな形なんですね。はいはいはい、だから考えて開けないと、このやたらめったらにドアを開けてしまうと、うん、言うたらモンスターの歩く距離が長くできない。ちょっとここ開けたんだれ。私です。開けたから来るでしょう。だって教官がどんどんドア開けましょうっておっしゃるじゃないですか。そうそうそう、まあ、そうはな、そう言ってもだもんな。これが面白い、これが面白い。ドアを開けることによって敵のルートが変わるから、どのドアを開けるかどうかって考えるのが面白いこのゲーム。まあ、とにかく開けましょうってね、そう言ったので、それでしょ。でシングルプレイヤーと言うと自分の思った通りにドア開けるんですけど、マルチプレイヤーとみんなが思った通り開けるから、そこで結構面白くなったりするんですよ。はいはいはい、おい、そこ開けたんかいって感じですね。なりましたね。今なっちゃいましたね。ここ開いてなかったら、言ったらモンスターがぐるりと回ってくる形になるから、全然言ったら距離があったんですけど、今これ開けたら大変なことになりそうやな。やどんどんドア開ける癖があるからね。そうそうそう。やっぱね、ただここ開けたおかげで、まあ、最短ルートでとりあえず緑の出口をドアまで行けるようになったから、今はあれですね、ウェーブ発生しないんで、この間にちょっと打ち合わせをしましょう。はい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 、どうやってここまで持っていくかっていう。もうあの僕ら多分ね、もうゴリ押しで行くタイプだと思いますけど。攻撃8みたいなもんなんで。共感どうですか？それは賛成ですね。もうそれこそやっぱマルチプレイの肝なんで、シングルプレイヤーとやっぱ結構慎重にやんなくちゃいけない部分があったりするんですけど、確かにね、マルチプレイヤーでみんなの力があるからみたいな形で、結構なんとかなる師匠みたいな感じ、そうそうそう、気合でね、これだけ教わって結局気合で乗り切る俺らも相当バカな。いやこんだけ教わって気合かって、このカジュアルさこそがあのエンドレスダンジョンの魅力やと思うんですよね。シングルやとシビアやけど、うんうんうん、友達と一緒に遊ぶとすごくカジュアルになるっていう。確かにね。どっか薬草売ってなかったかな。仲間はダウンした時じゃないと回復できないんですかね。ウェーブが終わった時に一定回復するのと、このウェーブもう終わりそうやん。ね。あとはこの施設、医療キット製作機で、フード20払って買う形になります。なるほど。なんで、まあ、最初の食料を作っといたら、これみんな共有やからね、ちなみに。あ、そういうなんだこれ。俺がバクバク食ってたせいで共感さっき回復できなくなってしまった。そうか、それは失礼しました。いえいえ、失礼しました。なのでマルチプレイだったら、まあ、大体フード優先して作っといた方がいいかなって感じしますね。フードをひたすら食ってるやつを怒られるパターンですね。いや、これ火炎放射めちゃめちゃ強い、これ。
本当だ。チームを大事にしてるわ。多分あれじゃない、その敵の弱点と合ってるんですよ。っぽいね。敵と弱点のとこ2倍ダメージなんで。ああ、じゃあそれかな。なんかめちゃめちゃ強いです、これ。あれ？で、あれ？武器にもタレットにもそうした属性があったりするんで。うん、うん。やばい、プリコダメージ受けてるよ。大丈夫、大丈夫。召喚回復せんで大丈夫ですか？ダブ大丈夫。おお、さすが。前出へんから。スペシャルウェーブらしいですけど。ああ、そうなんです。ウェーブいろいろと種類があって。なんかやばい気がしますね。ね、やばい感じですか？やばい、いっぱいいる。全然いっぱいいる。なんか色がいつもと違う。これ、剣やわ。なんかこっちの武器の方がいい。これ。あ、でもいっぱいだったけど、結構弱いやつだ。お、なんかそれファイヤーめっちゃ強いやん、それ。ね、強い。やっぱ弱点なんだと思う。ね。よし、大丈夫。もうね、全然全然、もう、敵なしっすよ、俺。え、なんでそんなダメージ食らへんの？え、うまいんすよ、俺。今度は何のウェーブ？あ、これ開けたん？今開けたはずなんだけど。あ、動きそう、動きそう。あれ？あれ、動くね。動くでしょ。よし、囲むよ。来たよ。来ますね。俺がやっぱ前に出れば。あ、やばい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 やつ。やばいやついる？やばいやついるいる。どれがやばいやつかわからんけど、とりあえずやばい。これ強いな。寄せつけない、とりあえず。やばい、俺だいぶ助けて、助けて、クラクさん助けて、死ぬ死ぬ死ぬ。クリスタルボット、あ、やばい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 。クリスタルボット、どこにいる？あ、やばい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 。クリスタルボットいた。お、まだ生きてる。生きてる生きてる生きてる。頼もしいね。頑張ってくれんな。もうちょいよ。いけるんじゃないこれ。トリコ一応とりあえず扉にはたどり着いたんで、あとはもう時間の問題です。あ、いけそうじゃないこれ。ちょっと必殺技使おう。やばい。あ、オッケー。ラミが死んだのかと思った。よっしゃ。これちょっとあの、あれないですか、その各ステージクリア時の MVP みたいな与えたりするシステム。あ、それはないっすね。なんだ、じゃあちょっと勝手に俺 MVP のことですか。いや、武器が強いわ。クロア2あたりがちょっと、あ、そうな、がっつりと強くなるんで。マジっすか。え、こう難しくないですか、まだ。もうすでに。はい、あの正面から攻撃が通らないって人はできます。うわー。でかでかいし、結構あの体力あるな。これなんか見た感じ、ステージ見た感じ、炎や効かなさそうじゃないの。確かになんか炎、ね、さっきのようにはいかなさい。耐性ありそうでしょ、これ。このプロップって敵は毒が効くっていう形ですね。これ、私のはこれ毒ですか、これ。これ毒ですね。よし、来た。だから、ちょっと、出番だな。出番だよ。わ、これちょっとハンドが早くもピンチ。ありがとうございます、今日は。あ、これいかんわ。ちょっと自分調子に乗ってました。でもすぐ回復して、すぐ回復飲んだ方がいい。また誰か死んだ？あ、プリコが動いた。いや、やばい。やべえ。これやばいわ。やばいよ。ちょっとこれやばいわ。私の武器の火力がかなり低いです。オッケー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 、これ倒したぞ。よー、ついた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 。オッケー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 。さすが僕のプリコよ。いや、まだ来てるからね、敵。いや、大丈夫大丈夫。では回復。あ、やべ、回復もうない。すいません、飲んじゃいました。あ美味しかったっす。あ、いいっすね、いいっすね。いや、そうっす。いいっすね。これやっぱさ、KY のやつがいると面白くなるよ。いや、俺あと1ミリしかないわ。誰かのせいで。あれ、教官死にました。死にました。だって教官助けないです。でもこれウェーブまだ終わってなかった。マジか、これやばいな。あ、ウェーブ終わった終わった。よかった。なんかあるかな。
おお、また、また強いやつ。やばいやつ。これ、あ、カルティエ、KO。気合死んだっすけど。同感。同感が。回復飲んだはずです。飲んだはずやろ、共感が。やべ。あ、やばい。セド KO、誰セドって。俺あなたでしょ。助けてあげて、助けてあげて、ありがとう。ほら、キャプテンだからやっぱ助けないと。やっぱりね、役目が、うん。やっぱウェーブが始まる、こんな状態で。もうみんな死にたいやん。このタイミングでスペシャルウェーブって。あ、ほな、ちょっとここ。しかも2個しかないやん、回復。ここで砲台作って、ちょっと耐えましょうか。なるほど、なるほど。やばいよ、これ。これ回復誰が使うかっていう問題ありますよ、これ。あるの、まだ。あと2個、2個。あとマップ開いて、あの敵が来てる方向とか一応確認して。やべえ、これやばそうなやつだ。あ、無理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 。やべ、いっぱい来てる。あー、やられた。あざっす。ダメだね、みんな。ちゃんとよし、ウェーブコンプリートよ。ステージ2になったから、って敵もなんか大きいデザインでやってきましたね。やばい、ほんとに。あ、次ここだ、ここ。何何？僕が今いるところにまで、クリスタルボット持ってかないといけない。あ、そこ、左上か。もう少し物を建築しておかないと、我々のこの力だけではちょっと。もう体力やばいしな。なるべくタレット近くで戦う。俺のこのフレームは最強よ。そう、俺、回復薬、いただきます。あ、やっぱうまいっすね。ほら、カルティエ。誰かが死んだ。あー、ごめんなさい。はい、死にました。やられてしまった。いやー、難しいな。ちょっとみんな俺についてこれなかったですね。いやー、クラメさんの持ってる武器が強かったわ。また武器のせいにして。なんか暗いすぎてんな、なんかすぐヘルス減ってんねんな。でもこれなんかこうやっていじりながら、やっぱそのマルチに向いてますね、本当に。うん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 。なんか緩急がついてますよね。なんかテンポよくやらなかんところと、なんかじっくり考えた方がええんかなっていうところで、うんうん、意外とプレイヤーみんなが息が合わへんっていう。なんかあれ自分考えたつもりやったのに、なんかみんなどんどんやってまえんやんってみたいな感じの。うん、進み方があったりとかいう形で、でここに来てちょっと酒を飲みながら反省会みたいな感じで、ね、そうです。リアルに間にみんなでちょっと酒飲みながら、ちょっと次はこうしようかみたいな話をできるっていうのも面白いですね。はい、ということで、ちょっとクリアは、ステージ2はね、クリアはできなかったんですけど、何がいけなかったんですかね。やっぱりあれなのかね、みんな僕についてこれてなかったって感じでしょうか、教官。いや、そう簡単にクリアさせへんよ。なかなか難しい。難しいですね。一人でやるときよりもやっぱ手応えはあるかなと思ったんですけど、急になんかガツッと、いや、そういうゲームじゃないんだよっていうふうにゲームからガツッとお叱りがあるっていう、もうちょっと勉強してきなよっていう、それが勉強が足りないのか、それとも自分の腕前が足りないのかっていう部分が、どっちか分かんないっていう部分があるから、もっとやり込まなくちゃいけないなっていうふうに感じましたけど、今日お二人とも初めてプレイするっていう形なんだけど、すごくそれでももうこの遊んでる間にすごく心強い仲間になってくれたのが、すごく嬉しかった。ありがとうございます。そう言ってもらえると嬉しいですね。いただけるとは、このメンバーならいけるっていうふうに思ったんですけどね。やっぱりゲームがちょっと難しかったです。まあそう簡単にはね、またやりたいですね。でも、うんうん、どんどんとプレイをしていくと、いろいろとアンロック要素も増えていって、ストーリーもたくさんたくさん読めるようになりますし、キャラクターも増えていくし、さらにキャラクターが最初からパワーアップした状態でスタートできるって形になってますので、まあ、同じメンバーでいつもいつも毎回毎回やり込むっていうのは、それはそれですごく楽しい。どんどんと覚えていくことも増えていくし、キャラクターもどんどんと強くなっていくし、パワーアップしていくっていうところで、いつかそれでやっていったらクリアできるっていうようなイメージがあったりしますね。キャプテンはその平さん的には、なんかこれがダメだったとか、これがうまくいったとか、なんかありますか？そうですね、その死にかけた時に回復薬が使われすぎて、ちょっとイラッとしたところはあったんですけど、なんでなくなってたんですかね。不思議なんですけど、まあでもね、
最後にねロビーに戻ってキャラクターがあの2体追加されてたんですけど、そのなんかキャラクターもなんかすごい可愛らしくて、はい、なんかねまたそっちも使ってみたいなと思って、あとね自分が操作してたのってまあ1体だけだったんですけど、そのお二人のね使ってるキャラクターもなんか全然個性が違いそうだったんで、なんかそっちでもね試してみたいなって思いましたね。武器もいろいろあるし、はい、パッケージ版だと日本語も追加されますからね。いやそこが素晴らしいところですね。楽しみですね。はい、いや僕的にはですね、あ俺めっちゃ活躍してんなと思ってちょっとこうだいぶこう快感を得てたんですけど、あの1回プレイの撮影を終えた時にあの野口さんが見てたんですけど、野口さんがあれクラベさんあの無知なプレイはわざとだったんですかって聞いてきて、なんか演出なのかと思ってましたって言われてちょっと俺ショック受けちゃいましたけれども、でもまああのちょっとね一緒にプレイする方々はしんどかったのかもしれないですけど、いやー楽しかったですね。なんかアドリナリンが出る感じですよね本当に。うん出ましたね。あれやっぱねウェーブが始まる時がねその緊張感がすごいですね、はい、やその緊張感をなんか作るためにその前の音楽が逆にちょっとゆっくりな、うん、こう落ち着く感じになってるんだろうな。 そこのコントラストも、ね、ギャップがあってよかったですね。はい、というところでちょっとねあの先ほど教官もおっしゃっていましたがパッケージ版がもうすぐ出ますので、ちょっとあの最後にその詳細をご紹介したいと思います。こちらですね日本語吹き替えが本当に その通りなんですね、収録されたものとなってまして、プレイステーション5とプレイステーション4向けのパッケージ版、それから Xbox 向けのデジタル版がどちらも1月18日にリリース予定です。でさらに私たちが今日プレイしたすでにリリースしている方の PC 版に関しても、同日に日本語吹き替えが実装される予定です。はい、今、画像が出ているかと思いますが、スタンダードエディションはデジタル版でのみの販売となり、こちら税込み4389円となります。こちらにはですねゲーム本編の他に予約をすることでプレイヤーの見た目を変えるスキンが2種類つきます。詳細は、画面をご覧ください。そしていわゆる豪華版にあたるラストウィッシュエディションはパッケージデジタル版の両方の販売となり、こちら税込み5489円ですね。こちらには通常版と同じ予約することで、付く2種類のスキンに加えデジタルアートブックやサウンドトラックなど豪華版ならではの特典が含まれます。こちらも詳細を画面の方でご覧ください。はい、ということで今回の企画は以上となりますが、今までで、僕にとっては本当に触ってこなかったジャンルなので、ちょっとねなんかあの振り返ってみるとちょっとなんか自分のためのものではないっていうなんかこう先入観で遊ばなかったものだったのかもしれないなと思って、実際にやっぱりこう特にマルチでプレイすると非常にこう盛り上がる部分もあってあの楽しかったので、ちょっと機会があればちょっとまた、ね、この3人で集まってプレイできればなと思っていますが、キャプテン阿佐ヶ谷さんの方はいかがでしたか？そうですね、僕の方もあのローグライク前からあの興味あったんで、やっぱり実際やってみてすごい楽しかったし、やっぱねマルチで3人で協力してっていうのがすごい楽しかったですね。でね、ちょっと今回野村教官が我々新兵2人をあの引き連れてあの時には身を挺して守ってくださってとてもあのいい経験ができました。いやしかも俺らね新兵でありながらなかなかお調子者だったんで、ちょっといろいろと面倒を見るのが大変だったかと思いますけれども、教官の方はどうですか、今日のプレイいかがだったでしょうか？私はマルチプレイでマルチプレイだからこそ得た経験がすごく多くて、まあ、特に床の味とかね、たくさん舐めさせていただきました。その辺であとやっぱ初めてプレイするからがあのエンドレスダンジョンの魅力、ここがいい、あれがいい、音楽がいいとかいう形で言ってると聞くとすごく嬉しかったです。はい、そうした意味でですね、あの皆さんもですねぜひともオンラインマルチでワイワイとボイスチャットしながら楽しんでいただければ、ホープが好きなゲーマーだったらハマると思いますので、ぜひとも一緒に友達と遊んでください。よろしくお願いします。ありがとうございます。いや、 やっぱりなんかそのね自分が好きなジャンルでなんかこうそれを新しい、うん、こう経験してこなかった人がプレイしてここが楽しい、あそこが楽しいっていうのがねきっとなんか嬉しいだろうなっていうのは、僕もなんかやっぱ好きなジャンルがあるのであの想像ができるんで、やっぱねゲームはゲームなんで本当になんかちゃんと遊べばしっかりしたね内容になってるし、なんかそのゲームプレイ部分だけじゃなくてそのそれこそ音楽とかビジュアルとか演出とかあのキャラクターのセリフとかキャラクターのデザインとかいろんなところしっかりと磨かれたゲームだなっていうのをすごく感じ取ることができたので、まあこのジャンルが好きな人もそうだし、そうじゃないけれどもこの動画を見て
ちょっとやってみたいなっていう風にもしもなっていれば本当に幸いでございます。皆さんぜひとも、このねパッケージ版それから、日本語収録をきっかけに、プレイしてみていただければと思います。ということで本日は本当にご視聴いただきありがとうございました。それではこの番組を終わりにしたいと思います。皆さんさようなら。さようなら。